はい、皆さんこんにちは。通訳案内士の横山です。今回は東京都新宿区の新宿御苑にやってまいりました。パチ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 ということでね、大都会新宿にありますね、新宿御苑ですね。面積がね60ヘクタールですね。3つのゲートがありますけども、今入ってきたのはね新宿ゲートですね、新宿門ですね。今からね回っていきたいと思います。これが日本語の説明で、これがねイングリッシュですね。でこれがねチャイニーズですね。で案内図がね、こんな風にありますね。今いるのがねこの新宿門から入った目の前にありますね。新宿三丁目の駅はここでね、伊勢丹のがこっちですよね。 JR のね駅からだいたい10分ぐらいね歩きますね。こんな感じですね。じゃあね、ゆっくり歩いていきたいと思います。このね入り口の前にはパンフレットがあったりしてね、ゴミ捨て場もあったりして、本当にねよく整備されたね公園ですよね。こんなね芝生があってね、人々がこうゴロゴロしたりもできますね。ここにコインロッカーもねありますね。今ね紫陽花がすごくね綺麗に咲いてますね。ちなみにね大人1人ね500円ですね。入場料がね500円ですね。もともとね江戸時代にですね、徳川家康の家臣の内藤氏っていうのがいましたけど、内藤新宿のね由来になった内藤氏のですね江戸屋敷の一部とねいうふうになってますね。その一部がですね公園になったわけですね。明治になってね農事試験場になって、1906年にですね、皇室の庭園となって、1949年に国民公園として一般公開されたということでね、先ほどね説明にもありましたようにね、風景式庭園、成形式庭園、日本庭園とね、異なる3つのね庭園がね、巧みにデザインされているということですね。明治を代表する近代西洋庭園というふうに言われてますね。でこの庭園はですね外国人にね特に人気あるんですよね。ヒマラヤシーダーですね、ヒマラヤ杉ですね、和名に杉とつきますが松の仲間ですと。成長が早く硬い材質の大木になるため有料材として重宝されますってことですね。ヒマラヤ杉がねありますね。今まだ入ったばっかですね。ここに新宿御苑のね、ヒマラヤ杉のね、説明がありますね。すごくね高い、背が高いね木ですよね。新宿っていうとね本当にその高層ビル群をね連想したり、歌舞伎町とかですね、新宿三丁目のデパート群とかですね、どうしてもその賑やかなねイメージがありますけどね、ちょっとねこの公園の中踏み入れるとね本当にオアシスといった感じで、本当にねリラックスできますね。母と子の森って書いてありますね。この魅力的なエリアは日本の農村の郊外に見られるような軽く人の手が加わった、森林草原、水辺の動植物生息地を再現すべく設計されたものですと。持続的に管理されてきたこのような田舎の、環境は現在では里山として知られてますと。2007年にリニューされたこのエリアはってことでね、2007年にね、できたみたいですね。
環境省がね管理してますね。だから国がね管理してる公園ですね。本当にね広いんで迷わないようにねしないとねいけないですよね。楽勝って書いてますね。とりあえずこっち行きましょうか。ちょっとぐるっと回る感じでね。本当に広いんで。楽勝って書いてますね。本当にでっかいね木がいっぱい、ね、生えてますね。まあ、歩くところは、ね、下こんな感じで整備されてるんでね、まあ、歩きやすいですね。向こうに新宿の、ね、ビル群が、ね、見えますね。本当にあの歌舞伎町とかと、ね、対照的ですよね。生き物の森は生き物の暮らしを学ぶ大切な場所ですと。生き物の暮らしを壊さないようお願いしますと書いてありますね。ちなみにね広さはね、先ほど言いましたように58.3 ヘクタールですから、まあ、大体60ヘクタールですね。周囲が 3.5 キロですね。感じでね、あの木の名前がねちゃんと説明してあるからいいですね。クヌギ、どんぐりの下部分に反り返った、双方があると、樹液をよく出すことからカブトムシなどの昆虫が集まるってことですね。確かになんかカブトムシね、こういう木にねあのくっついてますよね。クヌギにねよくくっついてますよね。今歩いてきたのはね、このクヌギの道ですね。こうやって来た感じですね。今ここですね、母とこの森ですね。ちょっとね、日本庭園の方にね、行きたいと思います。目の前にね、あのエンパイアステートビルみたいなね、あれ建物はね、あれドコモのねビルですね。
まあ、一般の人はね入ることできないんですけどね、まあ、すごい特徴的なビルですよね。今なんか工事してるんですかね、なんか上の方がなんかカバーで覆われてますね。日本庭園案内図ってことで、ここからね入れますね。ああ池があってね、池泉回遊式庭園ですね。素晴らしいですよね。コイがいるんでしょうかね。コイの姿はちょっと見えないですね。このビルとのコントラストがねいいですね。ここにランタンでね、石灯籠がねありますね。ここに橋がありますね。松もねすごく刈り込んであってね、すごく手入れされてますね。ここに池がありますね。あの島の上にね松が植えられてますね。ちょっと太鼓橋みたいな感じになってますね。柳でしょうか。キープアウト。芝生の中はねちょっと入れないですね。向こうにはトイレがありますね。口なしですね。東屋があってね、リラックスできますね。
あそこからの、ね、ビューもいいですよね。あ、ここからのビューもいいですね、すごくね。橋が2つ、ね、こう見えますね。で真ん中に、ね、石灯籠があって、すごくいい感じですね。このビルがね、またいいですよね。借景になってますね。本当広いですね。60ヘクタールなんでね、すごく広いですよね。ここにね、あの茶室がありますね。名前が楽の羽と書いてるか、なんて読むんですかね。スタッフオンリービヨンドディスポイントって書いてありますけどね。楽馬亭って読むんでしょうかね。茶室がねありますね、これね。あ、書いてありますね。楽宇亭ですね。楽宇亭って読みますね、これね。ここになんか石碑みたいなのがねありますね。楽宇亭の由来が書いてありますね。今ここにいますね。新宿門から入ってきてね、今ここですね。母とこの森をね横断してきましたね。芝があって皆さんねリラックスしてますね。キーパーと、あ、向こうの芝は OK みたいですね。この柵の中はねダメですね。あそこに茶室がありますね。
のビューもいいですね、すごくね。ここにね、あの東屋みたいなのがねありますね。これもね、休憩ができますね。これがですね、旧御料亭っつってね、あの台湾から送られた建物ですよね。台湾閣ということでね、旧御料亭ですよね。当時は大日本帝国憲法の一部であった台湾在住の法人から寄贈された建物ですと、当時の広仁、皇太子の、1924年のご成婚を記念して献上されたものであると。ここにイングリッシュとね、英語にチャイニーズですね。当時はね、その台湾は日本の領土でしたからね、植民地だったんでね、台湾から送られたものですね。台湾閣ここにもね、説明がありますね。空のビューもいいですね、すごくね。屋根がすごくね、特徴的ですよね。デジタルマップですね、これね。今ね、ここですね。
子ども広場は小学生以下に限り一部の遊具は使用可能ですと。ああなるほどね、子ども用ってことですね。木がね、大きいですよね。で、門がね、見えてきましたけどね、これがですね、千駄ヶ谷門ですね。3つゲートがあるうちのね、1つですね。入ってきたのはね、新宿門でしたけども、こっちはね、千駄ヶ谷ですね。千駄ヶ谷駅の、ね、近くですね。ここにもねロッカーが、ね、ありますね。出口専用って書いてありますね。エグジットオンリーってことで、こっちから入れないんですね。ここに休憩所がねありますね。千駄ヶ谷休憩所、自動販売機もねありますね。今ここですね、南エリアのところですね。新宿御苑で見られる主な桜の品種と開花情報ということでね、ソメイヨシノと、一葉ですね、寒山ってことで、こんな感じでねなってますね。なんつってもねやっぱねソメイヨシノがね人気ありますよね。でここにね新宿御苑の桜っていうことで、まあここは桜の名所ですからね。園内には65種ほどの、桜の木が約1000本植えられてますと。チェリートゥイズね、でもねチャイニーズですね。
なんかでっかい木がね生えてますね。この新宿御苑はね、あの昭和天皇ですね、エンペラー裕仁のね、あの葬式が行われたところでも有名ですね。大喪の儀ってやつでね。まあ面積が広いですし、まあ国のね、あの土地ですからね。まああの、まあ、そういった行事はね適してますよね。相当ね茂ってますよね、本当に。ではね、成形式庭の方に行きたいと思います。英語ではねフォーマルガーデンですね。この樹木の名前はヤツデですね。実はヒヨドリが食べると。ここのビューもすごくいいですね。すごく広々としてね、気持ちいいですね。昔新宿住んでたんですけどね、新宿ぐらいなんかほとんど来なかったですね。まあ桜の時に来たぐらいですかね。こっち行きましょうか。
今ねここまで来ましたね。こんな感じで成形式でここですね。ここにも千駄ヶ谷の駅があるんで、もうすぐそこですよね。ここもいいですね。整然とね木がね並んでますね。今ねここですね、正門が、まあ、今閉鎖されてますけどね、正門の前ですね、フォーマルガーデンということで、ここはねもともと正門だったわけですね。今閉鎖されてますね。すごくいいですね。シンメトリーですね。やっぱり西洋の庭園ですからね。左右対称ですね。バラがね、咲いてますね。たくさん飛んでますね。
ビューもいいですね。でこの、成形式庭園の前がね、これが、風景式庭園ですね、広い芝生にのびのびと育った、巨樹が見どころということでね、まあ、広場がね広がってますよ ね、 これね、ですからこっちがね、成形式庭園で、この広場がですね、風景式庭園になります。お休み所の方にね、行きたいと思います。温室もねこっちの方にあるんでね、重要文化財があるんでそっちの方にね行きたいと思います。池もねありますね。タマモンポンドですね、風景式庭園、成形式庭園ということで、風景式庭園と成形式庭園は新宿御苑の中で見られる日本の美しい風景を引き立たせる場所ですと、19世紀後半から20世紀初頭の日本の皇室が、欧州基準の芸術や上位文化に重きを置いていたことが分かる場所でもありますと、成形式庭園はプラタナスの木が両側に並べられた左右対称の美しい庭園ですと、風景式庭園はユリの木やヒマラヤ杉その他の大木が周辺に点在する広大で開けた芝生を特徴としていますと。ここにイングリッシュがありますね。でこっちがねチャイニーズですね。風景式庭園と成形式庭園ってことですね。今ここですね。ここミュージアムがあってここに温室がありますね。でこれが重要文化財ですね。
すだじですね。椎茸栽培の木ですよね、これね。すだじ。池ですね、卵池ですね。内藤家の庭園で玉川園の面影が残るということですね。だから昔の庭園がね残ってるわけですね。ちょっと曇った感じがね、またいいですね。で、これがね、休憩所がありまして、これがですね、大木戸休憩所ということで、コンクリート製のね、休憩所ですね。あの木造の建物があれがミュージアムですね。新宿御苑ミュージアムですね。ここに自動販売機までありますね。で、向こう行きますとね、大木戸門というね、3つ目のね、門がね、ありますね。ここに見えますね。これはミュージアムですね。昔なかったと思うんで、これで、まあ、最近できたんでしょうね、これね。モダンな感じでいいですね、これね。新宿御苑ミュージアムですね。で、ここにね、温室がね、ありますね。ここに大きなもんですね。この温室もね、すごくかっこいいですよね。昔なんかこの辺工事してましたね、ずっとね。温室がね、もう閉まってますね。ジャパニーズインデンジャードプラントってことでね、絶滅危惧種のね、植物がね、あるみたいですね。
これイチョウですね。すごく大きいですね、イチョウがね。ジュラ紀から現存する数少ない植物の一つであり、生きた化石と言われると、寿命が長く大木となり、葉は扇形、オスとメスの木があり、芽株には実が銀杏がなるってことですね。木材は碁盤や将棋盤、まな板などに用いられると。本室はね、入館は5時までですね。ここにいて、温室の横にある温室の遺構ですね。こんな感じですね。でこれがね、あのお休みどころって言って、重要文化財ですね。旧洋館お休みどころということで、1896年に建てられ、もともとは皇族が、当時皇室庭園であったことの、この場所の温室や自然の美しさを楽しみながら、くつろぐために利用していましたと、一見したところ、このような建物は、19世紀後半にアメリカで流行した スティックスタイルという建築様式が用いられているように見えますが、もっとよく見ると20世紀初頭に極めて重要視されるようになった西洋の建築様式とともに、日本の美も取り入れられていることが分かりますと。2001年にね、重要文化財に指定されたようですね。これがね、管理事務所ですね。まあ、環境省ですよね。だから国の施設ですね、これね。新宿御苑管理事務所ですね。で、これが、そのね、皇室の、お休みどころですね。まあ、リラックスする。皇室の人が、まあ、リラックスしてたところですね。でここまっすぐ行きますとね、最初に行った、新宿物に、ね、戻ることができますね。今ここですね。新宿門から入ってぐるーっとね、こう来て、こう来てですね、千駄ヶ谷門を見て、こう行って家を通って、成形式庭園に行って、風景式庭園に行って、今こう来てですね、こう来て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 、今こう来るという感じですね。で大きく分けて、北エリアですね、今いるところですね、北エリアと東エリアですね、玉門駅があったところですね。で西エリアが台湾閣があるところですね。で、南エリアが桜があるところですね、ということになります。はい、ということでですね、今回はね、東京都新宿区のね、新宿御苑を散策しました。まあ、外国人にね、非常に人気のあるところでね、まあ、本当にね、大都会新宿のど真ん中にあるね、まあ、オアシスみたいなところで、まあ、リラックスするにはすごくいいところですね。ぜひね、まあ、新宿の喧騒もいいですけども、それにちょっと疲れたらね、こちらでリラックスするのもよろしいかと思います。